こんにちは、アトリエ月見ディレクターの阿豪です。アトリエ月見は、今夏2017年の8月末をもって閉館いたします。1984年アートスペース無門館として開館して以来33年間、これまで皆様のおかげをもちまして、ここまでやってこれました。一番大事なところではやっぱりその館主畑野茂也さんが、資材を通じて自宅を開放し改装し、これまで34年にわたって、私たち舞台人にその機会を与え続けてきてくださいました。本当にこのことについては感謝の念に絶えません。本当にありがとうございました。閉館にあたってそういうメッセージを館主から聞いたときに、いろいろなやり取りがその後ありました。でその中でその館主は非常にうなだれて、辛そうなお姿をずっとしておられました。この劇場はずっと続けたいというふうな思いをやっぱり強くお持ちだったんだと思います。で私たちはこれまでその館主に、本当にお世話になってきてわけですから、これ以上その、辛いお姿を見たくないという思いが強くなりまして、とにかく劇場を作ろうという気持ちに思い至りました。そこで、大変なプロジェクトではあるんですけれども、どうか劇場作りにご協力いただけませんかということで、いろいろな方にご相談に上がって、それならばぜひやろうと力強く言ってくださったのが今回集まってくださっているアーツシードの理事の皆様です。で理事の方々だけではなくて、そこからまた徐々に輪を広げながら、いろいろな方の多くの方のサポートを得つつ、今一歩一歩プロジェクトを進めようとしております。劇場というところは運営面で考えますと、非常に厳しく、経済的な根拠だけで考えますとやらない方がいいというふうに考えるのが、あるいは合理的かもしれませんが、しかし劇場の中ではやはり人の心に残らない素晴らしい作品が残りますし、作られますし、また絵も言われないような感動的な体験がそこにはございます。そして、それだけではなくて、それを支えるいろいろな人材が、育っていくような場所でもありますし、出会いがありますし、あるいは町にとっての一つの彩りや花を添えるような、そういうものだと思います。小劇場の魅力というものを伝えるのは大変難しく、今なお苦労しておりますが、どうかこの私たちの取り組みに関心を持っていただけますと大変ありがたいですし、ご支援をいただけますように、よろしくお願いいたします。